はい、どうもこんにちは、しょぼでございます。今回は猫とドラゴンの、実況動画、パート3でございます。今回はですね、結構、やってきて、レベル59まで上げて結構上がりました。はい。で、ですね、驚くべきことに、これはもうなでなでしてあげて、はい。なでなでしてあげて、マックスって思ったけど、マックスじゃないんですよね。またどんどん上げられるんだ。で、このね、ユニットのところで、デッキ編成していくんですけど、デッキ編成じゃなくて別にいいんですけど、これ、今イベントで出てるストーリー防具ってやつが今もうあと1個で限界突破マックスまで当たるんですよね。で、なので、ちょっとこの限界突破ね、狙っていこうかなと思います。はい、この限界突破、クソめんどくさくて、でもあんまね、難しくなかったんで、結構ね、いい感じだったんですよね。この辺はもうね、ドキとかもどうでもいいんで、ここはね、もうすぐ終わらせたいなと思います。いやー、でもね、めちゃくちゃ長かったですよ。本当に、結構ね、結構やんないといけないですし、で、めちゃくちゃね、もう、これ一回じゃね、絶対にね、入れないんですよね。ほとんどのキャラクター。このシャマインとか、あとなんとか、なんか忘れちゃったけど、それらもう結構ね、本当にギリギリな感じで、本当に辛いんですよね。なのでね、ちょっと本当に早く来てほしいって感じはしますね。6000、でも、すぐ、もう6000とかなんでも、やばいっすよね。で、今の、俺のね、ベルなんとかなんとかってやつは、あれなんですけど、もう19000とかまでいって、もう、あれ2個使わないと、進めないようになってるんですけど、もうほんと、そうもうね、疲れましたね。今日だけでめちゃくちゃやってるし、なんなら今日課金までして、ちょこっとだけね、600円くらい課金して、UR キャラ1体ゲットしてるんで、本当に疲れてますね。あと、あれもそうだし、キャラゲットして、じゃあ、ドラゴンの方の、やつもね、これとかも全部そうですし、結構やってるんですよね。なので、マジで疲れてます。これ、頼む。いけ。一発でゲットしてくれ。大成功来い。これ大成功かないとね、本当に厳しい。これ30回でさ、あれとかねえかな。まあまあまあ。こいつらはもう全部これでやって、で、なぎさんから何が強いですかって聞いて、そんな人、これ強いですよって言われたものを、使っているんで、あれなんですね。でも、レベルもね、めちゃくちゃ上がるんですよ、これやってると。普通に上がるんで、みんなもね、これやった方がいいと思います。これ意外と面白いし、結構ね、育成するのも結構時間かかるんで、課金しても、課金してる人も、多分、課金してる人はわかんないけど、でも普通にね、ハマると思うんですよ。いけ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 。きたー。頼むって。力を貸して。力を貸してくれ。スタート成功。30でワンチャン。30でワンチャン。違うか。30でワンチャンさ、1人でなんとかって思っていってや。よいしょ。ゴールドとかも結構溜まるんですよね。やばい。持ってないんで、これ。ついてきて。ドキューン。これドキューン来たよ、ドキューン。いやー、スタッツしていこうか。やばい。まずいぞ、これ。まずいぞ。でも、親いないからやってきてるんですよ。すぐ使いってやらないと、本当に、なんか変わってない？なんか変わって
協力しなさい。やばい。いやー、なんで抵抗なんだ。なんか、進化してるし、こいつ。急げ。呼ぶんだ。今すぐ呼ぶんだ。進化してないこいつらは進化してないのに。ビキーンってね。いやー、使ってこう。大成功が全く来ないご様子。集まって即。さあ、頼む。協力しなさい。ドキュン。大成功。来た、大成功。ありがとうございます。ありがとうございます。これ待って。限界突破こいつだな。違う、限界突破。違うわ。これだわ。まずこれからだわ。まず、SR でゲットしてる。あれ普通か。ではね、限界突破終わらせましょう。では、お疲れ様でした。限界突破します。ちょっと限界突破のサムネイル撮りたいんで、ちょっとこれだけはちょっとね、ここスキップします。うまく限界突破のところさ、スキップできなかったから、ちょっとここもう一回探しちゃうね。ちょっとこれね、限界突破のあれ、できなかったよ。マジで。でもいいですね、これ。一流両断、究極奥義ですね。これで、やっと、限界突破完了いたしました。いや、素晴らしい。まだね、始めて、まだ1日も経ってないんで、これはね、もう結構あれだと思います。皆さんもね、多分無理なんじゃないかな。なんか個人的にね、無理なんじゃないのっていうことで、やっていきました。で、今回はね、この感じでね、動画を終わりたいなと思います。ご視聴ありがとうございました。またね。バイバイ。